大型ポンプなどを手掛ける電業者機械製作所が開発したエネルギー回収装置デロス E の見学会が実施されました。これまで半導体をはじめとした工場の水処理には膨大なエネルギーがかかり、消費電力が大きいことが課題となっていました。デロス E は2本のシリンダーを交互に動かすことによって通常捨てられていた水のエネルギーを再利用し、このエネルギーを大幅に削減できるということです。電業者機械製作所は開発に取り組んだ背景として、企業に CO2 の削減が求められている点を挙げています。